9号李文景。这是妹妹，大家好，我是上下直播。这次的话呢，今年播放第2集，我们给你们看第1集的另外一个一集，因为有时间的关系，播放不了了一个环节。这个环节其实播放之后的后面的故事，发生了什么啊？其实很好玩的，给你们看一下。 我们吃也吃饱了。哎，私の勝ちとしたいとこだが、はい。後ろの赤い幕を見ろ。はい。どうしたの？これは実は。そう、これぞ前回無駄に経費をつぎ込んで作った豪華セット。丸×クイズ第2期大ゼロを作った主な理由はこのお金のかかったセットをお披露目したかったからである。ルールは簡単。出された問題に対して正しいと思ったら丸へ、違うと思ったら×に飛び込むだけ。間違ったら悲惨な結果が待っているだけではなく、ある過酷な条件が待っている。では、いよいよ運命の問題へ参ろう。好，好，来，まずは男子チーム。それでは問題。来，日本では鎌倉から江ノ島の周辺を別名湘南と呼びますが、が、この湘南という呼び名は風景が中国の湖南省に似ているから付けられた名前である。丸か×か。わかんねえこれ。我觉得这个对吧？どっちだと思う？湘南，像南湖南也是湘嘛，湖南也是湘嘛。我说湖南菜是湘菜嘛，就是一样的，所以应该丸じゃない。丸やな。我 OK， 们准备跳。さあ。待った。决定了。どっちですか？丸。丸だ。さあ、それではよっしゃー。行くぞ。せーの。おら見事正解。湘南の語源は中国にある東帝湖南部の少々地区の景色が今の湘南にある相模川付近の風景に似ていたことから少々と東帝湖内より1文字ずつ取り湘南としたとされているそうです。知らなかった。問題。古代から鉱山を見ずして山を見たという流れ、と言われた中国の有名な世界遺産鉱山は日本の富士山よりも標高が高い。丸か×か。因为黄山是4大名山嘛，对不对？4大名山中间最高的是黄山还是？黄山是黄山对吧？对对对。富士山，我觉得应该比富士山高哎。而且黄山它很陡峭嘛，它是耸入云端的。假如说你只有固定的体积，你要么高，要么肥。对，我觉得虽然我真的不太哇这个问题，但我觉得是黄山。黄山，那就是对的吧？对的。出ました。要跳了吗 ？It's okay. It's okay. I trust my knowledge. I trust my knowledge. 相信我们的知识啊！等会儿让我再想想。啊，等。哎，我觉得不是，让我想想。我觉得是对的。黄山最高啊，没事。黄山，走了，圆的好像啊。对了，对的，知道真的棒！听我的。啊，不行，真的不行。来吧，好。我这是差的，但是还是要冲对了，对吧？好，3、2、1，虽然说真的，每
美白，而且也变美了，变美了。因为番茄腿太长了，我还没来得及扑倒，它就已经到了，就都还没来得及了。顔がすごい。うわ。美白。美白効果。正解は×。高山は富士山の半分。1800メートルしかない。黄山最高，没事了。黄山，走了，圆的，好像不是。你毕业于哪个大学？我毕业于东京大学。毕业于哪个研究生？我毕业于早稻田大学。你自我介绍一下。大家好，我是毕业于东京大学与早稻田大学硕士的孙前娘。ということで今回の勝負。やったー。ごめんなさい、編集間に合いませんでした。ごめんなさい、編集間に合いませんでした。社長サンバ。